今日は仕事が早く終わって、油っぽい髪をきれいに洗ったら体がすごくさっぱりしました。週に3回出勤するのは私にはちょうど合っているようです。多すぎず少なすぎず、暇でもなく忙しくもありません。自分でご飯を作ったりして幸せとまでは言えませんが、結構快適です。中級の州テストはもう1回受けましたが、とても難しいと感じました。先生は80点以下の再テストをなくしました。これからは先生のペースについていけるように真面目に勉強しようと思います。バイバイ。